にちは、いなこです。今日はじゃーん、重い。イオンのプライベートブランドトップバリューのホームコーディで購入したものを紹介したいと思います。大量とかじゃなくて、あの大きいものを買ったっていう感じです。あとついでに3COINS でも今日お買い物してきたので、 3COINS 購入品も少し紹介したいと思います。はい、今まで日用雑貨欲しいなって思った時は、まあ無印良品とかニトリとか、あとまあ楽天とかアマゾンとかで探したりっていうことが多かったんですが、何気なく今日イオンにもそういえば日用雑貨日用品売ってたなって思って行ってみたら、もうねずっと探し求めていたぴったりのものが見つかりました。イオンの日用品も結構いいですね。なんかシンプルなものが多い、モノトーン収納とか、なんかそういうホワイトのものが好きな方とかが喜びそうな、なんかこう白とかシルバーとかで作られた日用雑貨品、お掃除用品とかも白だったし、真っ白な収納箱とかあったりとか、あと無印っぽいなんか透明の引き出しとかも売っていたりとか、なんか結構ニトリっぽい雰囲気になっているなと思いました。無印のスタッキングシェルフに似たようなのも無印より安い値段で売ってたりとか、あのラタンカゴとかも結構安く1980円で、結構こんぐらいの大きいラタンのカゴが売ってたりとか、イオンの日用品コーナーってなかなかいいんじゃないかなって今更ですが気づきました。ということで、今日買ってきたものを紹介します。まあ、2つ袋があって、まずこちらの袋からなんですが、まず私がずっと探し求めてやっと見つけたもの、じゃーん、じゃーん、じゃーん、こちら分別ダストボックスです。15リットルサイズ、はい、こんな感じで開く分別ゴミ箱。今までずっといろんなとこ探しても、すごい大きすぎたりとか、なんかすごい派手な色とかだったりして、なかなかこれっていうものがなくって、今まであの分別用ゴミ箱が我が家なかったんですよ。なんかそういう缶とか瓶とかゴミが出たら、それぞれ分別して透明の袋に入れて、そのままボンってシンクの下に入れとくみたいな感じで、シンクの下がぐちゃぐちゃ状態みたいな感じでもう何年もやってきたんですが、やっと分別ゴミ箱見つけました。これ結構前からあったのかな。こんな感じのね、真っ白で少し角が丸くて、こう上にかけてちょっとだけ斜めってるみたいな感じ、こう、あ、こんな感じで蓋開くんですが、2種類のゴミが分けられるように、こんな感じの、はい、中にこういう仕切り、あ、これも洗えるように外れますね。こんな感じの仕切りがついてて、あ、これ仕切り外せば普通のゴミ箱、普通に分別しないゴミ箱としても使えますね。まあ、こんな感じで仕切れて、袋をここに入れて、こうね入れるっていう感じですね。こうプッシュっていうとこう押せばパカッてほら開いてくれるっていうね。これめっちゃ、めっちゃいいじゃんと思って、このすっきりした見た目と、このねワンプッシュポンってやるだけでパッて開くっていうシステムと、このちょうどいい大きさ、あ、めっちゃ絶妙にいい、小さすぎず大きすぎずって感じじゃないですか。あんまり大きすぎると、我が家の賃貸でそんなに広い台所じゃなくいいので、ゴミ箱そんな大きいの置くところがなくて、ちょうどいいんですよね、これぐらいのサイズ感。幅が 29.4cm、 奥行き 21.4cm、 高さ 33.8cm、 容量 7.5 リットルプラス 7.5 リットルということで、めっちゃいい。あ、ということで、はい、もう一つ買いました。瓶と缶と牛乳パックとかそういうの入れるやつ、あとなんか燃えないゴミのなんかちょっと細かいやつを入れる、まあ4つ分別できるように2つ買いました。1つ1780円でした。すっごいめっちゃ激安ってわけでもないけれども、全然あのこんないい感じの機能で1780円ならいいんじゃないでしょうか。はい、めっちゃ嬉しい。これ見つけた時めっちゃ嬉しかった。なんか汚れにくそうな、ちょっとなんか曇りがかった白っていうか、オフホワイトっていうか、そういう感じの色なので、まあ、真っ白よりは汚れが目立ちにくいんじゃないかなと思います。蓋とか全部外して洗うこともできるので、まあ、汚れたら洗えばいいかっていう感じで、はい、ということで、まずはこちらの分別ゴミ箱でした。次、じゃーん、はい、ということでね、ここでネタバラシすると全部ゴミ箱です。あの今日のイオンの購入品はシュッはい、じゃーん、ペダルペール20リットル、蓋が取り外せるので衛生的に使用できますということで、こんな感じの
ゴミ箱、まずこのぐらいの大きさのゴミ箱と大きい45リットルサイズのゴミ箱を買いました。2つ買いました。形は一緒なんですが大きさは違うっていう感じのゴミ箱2つ買いました。さっきの分別ゴミ箱と同じ素材で、白だけどちょっとくすんだ白っていうか、なんかちょっとオフホワイトみたいな色です。なんかオフホワイトっていうかベージュかな、なんか光の当たり具合によってあれなんですが、真っ白っていう感じじゃなくてちょっとくすんだ白みたいな色です。はい、裏がこうなってて、裏になんかキャスターとかつけられるのかな。特にキャスターは売ってなかったけど、ペダルを押すとパカッと開くシステムです。でこの蓋はまあ別に取り外しても使えるっていう感じですね。袋入れてここの側に袋をこうぐるっと巻きつけてっていう感じ。こっちも同じですね。このバーを踏むとここがパカッと開って、蓋を外しても使えるっていうやつ。中はこんな感じになってます。我が家ペットボトルのゴミが結構多く出るので、それはちょっとこの小さい大きさがちょっと間に合わないので、これを買いました。こっちは燃えるゴミを入れるように買いました。今使ってる燃えるゴミ用のゴミ箱が結構ね汚れてきちゃって古くなってきたので、買い替えたいねって主人とちょうど言ってて、今回いい感じのものを見つけたので買っちゃいました。今回買ったの、私これは白なんですが、くすんだ感じのブルーとかありました。他の色もありましたね。分別のゴミ箱は茶色い色もありました。いろんなゴミ箱ちょうどいい大きさないんだよなって思って、なんかもし探してる方いらっしゃいましたら、イオンにちょっと行ってみるっていうのもおすすめです。ということで、後半はこちら 3COINS で購入したものを紹介していきたいと思います。はい、なんかね収納を見直すの好きなんですよね。ということで、収納用品をまた買っちゃいました。もうね、ほんと買いすぎっていうお声をね、結構いただくんですが、収納用品買っちゃうんですよね。今回、3COINSで買ったのはこちら。じゃん。取っ手付き折りたたみコンテナー。はい。ってことで、19.8cm×30cm×15.5cm。これは一つ税抜きで300円でした。開けるとこんな感じなんですが、はい、折りたたんでるのがこうやって開いて、これを中に折り込むと、お、はい、あ、いい感じ。はい、あ、すごい簡単。あっという間にこんな感じの箱ができました。カゴみたいなやつ。もっとこうヘニャヘニャなのかなってちょっと勝手に思ってたんですが、全然しっかりしてますね。こう上から押しても。こうへたれたりしない。あ、すごい結構ちゃんとしてる。なんだろう、なんか英語書いてあってちょっとデザイン性もあって可愛いですね。はい、こんな感じのグレー、緑色っぽい、カーキ色っぽいのもありました。まあそっちも可愛かったんですけどね、どっちにしようって迷って、まあグレー、なんかグレーの方がシンプルかなと思ってグレーを選びました。ここでこれを1,2,3,4 買いました。この収納やっぱ使わないわって思っても、こんなちっちゃくなるからね、いいんじゃないと思っていっぱい買っちゃいました。でこれはこんな感じでね、積み重ねられます。結構まああんまりすごい重いものを置いてはダメかもしれないんですが、結構しっかりしてるので3つ4つは積み重ねられそうですね。いい感じ。網網になってるから中がこうちらっと見えるから、まあ、何入れてるのかも分かりやすいしって思って、いいんじゃないでしょうかこの箱。はい、ということで1つ300円です。あとはこちら80枚入り不織布ダスターということで、まあ、ダスター布巾ですね。はい、こんな感じでティッシュみたいな感じで開けられて、こうねシュッて取る感じですね。あ、前のと違う、私が前使っていいなって思ってたのやつの4分の1ぐらいのサイズになってましたこんな感じの大きさの布巾。あ、これちっちゃくないこれ結構ちっちゃくないですこれ布巾これ。20cm×20cm ってことで、使い捨て、布巾を使い捨てしたいっていう方にはいいかもしれないですね。これ安くてちっちゃいサイズってことで、うん、デザインもなんか可愛いし、こんな感じの英語のデザインですね。はい、全然使う。はい、ということで今回はイオンのホームコーディで見つけためっちゃいいゴミ箱たちと、あと 3COINS の購入品を紹介してみました。ゴミ箱も結構何年かに1回は買い替えたいなって思うんですよね。
そろそろゴミ箱買い替えたいなと思っている方とか、分別のゴミ箱なんかいいのないかなって思っている方とか、まあ、3COINS こういうねコンテナいいのないかなって探してた方の何かの参考になれば嬉しいです。本日もご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録といいねボタンもよろしくお願いします。バイバーイ。